すまん、クラキ。どういうことだ？団長はどう見ても、あの英雄のアルバコアだぞ。それは本来のマグロだ。団長っていう空の民と、精神が入れ替わってるんだよ。あんたね、モテないからって妄想も大概にしなさいよ。何か証拠があるのか。団長さんはトイレに行こうとしてた。トイレ？空の民の排泄専用の施設、わしらにはない概念じゃの。そもそも青少女って排泄をするのかも。団長さんなりの冗談じゃないかしら。それだけで空の民と入れ替わっただなんて。クラキ君、疲れてるのよ。じゃあ武器の知識は。昆布姉さんの髪を整えたのは、あれはどんな冗談ですか。それは真実の殻で見てみよう。そっか、フライちゃんに見てもらえば。真実の殻って善意無法のフライちゃんには他人の嘘を見破る力があるのでござる。殻の間にヒレを差し込んで、空の民じゃないと言えばいい。それが真実ならば殻は閉じない。ちょっと待つぎょ、そんなことしなくても。大丈夫よ、ネルコ。くだらない言いがかりだもの。一緒に見守りましょう。民じゃ。残念でござる、団長殿。覚悟。ここはもうあんたの居場所よ。私たちと一緒にいましょう。そんな。
大丈夫だったかい、団長さん。申し訳ありません。一度は連絡が通じたのですが、すぐに遮断されてしまって。俺の名前はタコスケ。バルナ城の使い魔的な存在を務めさせてもらってる。同じくネプチューン様に仕えるルベリエと申します。状況は把握しております。まずはご無事で何よりです。団長さんの状況はずっと見守ってたぜ。ビーチでお前さんとこの団員と一緒にいるバルナ城に逐一連絡しながらな。まあ竜宮の感知はできねえから、感知できない場所を探し続けて追う羽目になったが、それは少し前までは。アウギュステの全ての空の民が正体不明の悪夢に落ちてる。壺に吸い込まれるみたいにな。リュウグウをマークしていましたが、正直なところ不明です。しかし強大な敵なのは間違いありません。団長さん、一緒に守ってくれるかい、この青い海と空の平和を。ここは よっしゃ、大物がかかったぜ。なんだ、口に猛烈な痛みが。これは釣り針。やっぱりでかいぞ。なんだこれは。俺はアルバコアになっているのか。うん、いきいな。こりゃ竿も重いわけだ。エカテの仕業か。しかし奴の夢ならばもっと。よし、締めるか。俺だけ、俺が誰だかわからないのか。
なあ、本当に元気いいな。こりゃいい魚だぜ。この悪い犬が。お、待てよ、このなんとなく偉そうで燃えるような跳ね方は。ようやく気づいたか。アルバコアのボスか。貴様、よし閉めちゃおう。テイマイたちにも分けてあげないと。あ、気づいてもらえなさそう。去年10夜あまりにも短い。皆さんお世話になりました。あれ、いきなりシュンとしちゃった。になった。忙しい子だな。いいよビスちゃん、私はアルバコア。煮るなり焼くなり美味しく食べてね。なんとなくお前だと思ったぜ。だがな、今の俺には帰らなきゃならねえ居場所があんだよ。悪いが全力で抵抗させてもらうぜ。アルバコアになれるなんて貴重な体験じゃないか。なめるな、こうなる覚悟もできていた。ハーワー、夢から覚めなさい。目が覚めたのか。何者かに眠らされていたのよ。私の力で干渉して何とかあなたたちは起こせたけど。そうだったんだ、ありがとうヘカテンさん。これくらい偉大なる名妃だもの。ヘカテンさん、まだ夢を見てるわけじゃねえよな。はい、このいかがわしい感じの心の色は完全にヘカテーさんです。
このくらいで驚いてたら心臓がいくつあっても足りないわよ。いやいや、さすがにこれより驚くことなんて。クビラさん！まさか俺たちも。アルバクアになるとはな。ギョギョー！私はあなたたちの心に直接語れるけれど、他の3人の声は聞こえないわよ。一体何が起きている？ヘカテは何をしていたんだ？直前のことは覚えていないの。何か見つけたと思ったのだけれど、おそらくアルバクアにぶつかって、その衝撃で記憶が飛んで、さらに入れ替わりが起きたの。現在アウギュステ全土の人間が深い眠りに落とされているわ。全土だって？名妃の私をもってしても、ここまでの規模の干渉は不可能。さらなる超常存在の仕業ね。でも市民は黙らせただけ。その超超常存在の狙いは私たちの排除でしょうね。まさかそのためにビカラたちをアルバコアにして戦力の低下を？ええ、寝ているあなたたちにアルバコアがぶつかって去っていくのを見たわ。でもオイラたちはアルバコアと入れ替わってねえぞ。原理はわからないけれど、アルバクアと同族だと判断されたものは大丈夫だったのかもしれないわ。あの夢でしょうか。アルバクアになっちゃいましたけど、別にいいやって受け入れました。夢の中でアルバクアへの変化を受け入れたものは難を逃れて、そうでないものはということか。マグロはまだ寝てるのかい？うなされてるみたいだけど。聖少獣の精神構造には私の干渉が聞きづらいのかも。そのうち起きると思うわ。他の観光客についてはパニックを避けるためにあえて起こしていないけど。その超超常存在ってやつが、あいつの入れ替わりも含めて事件の黒幕ってことなんだよな。敵というのはどいつも回りくどいようだが、一体何のためにこんなことを？嫌な予感がします。何かとっても恐ろしい気配が。あれ、大波がいくつも。
んなもんじゃないよ。これは海が増えてる。ほら、団長は僕たちを騙してたんだよ。そうね、秘密があったのは間違いないわ。秘密があったのはどういうことですか？わかんないの？団長が悪いやつだなんて私には思えなかった。でも憎き空の民なんだよね。そもそもフライちゃんたちってなんで空の民を憎んでたんだっけ？それはもちろん、あり、空の民への憎悪は忘れたくても忘れられぬ。わしらを脅かす存在じゃ。空の民、殺す。やっぱり変だぎょ。目の光もおかしくなって。この箱は一体、それにこの光って玉手箱。玉手箱の光は変になったみんなの目の光と同じなんだ。今日何か隠してるみたいだったし、開けてみたらきっと何か。祠に近づいてはいけないと伝えたはずだよね、クラッチ君。ずっと思っていたよ。君を見ていると生理的な嫌悪感が湧いてくる。なんか妙に愛くるしいのとか、丸っこくてキルキルしてるのとか、本能的に無理、気持ち悪いんだ。悪いとは思うよ。でもみんな感じてるはずだ。優しいから言わないだけで。さあ戻るんだ。僕も気が立ってるだけで君を仲間外れにする気は。お前も普通に変だぎょ。なんで触手が木なんだぎょ。木なんて海に生えてないぎょ。あいつらだってそうだぎょ。主とか大とかゴッドとか変な模様も普通に変だぎょ。何の話だ。みんな普通に変だぎょ。それでいいんだぎょ。でも空の民について話すときのみんなは変に変なんだぎょ。
何を意味不明なことを。いいから早く。ドゥンヌスブレッツ。団長お兄ちゃんはきっと外で頑張ってるよ。みんなを助けるためにメルコが今できるのはこの玉手箱を開けることだよ。今のは背びれが寒かったぎょ。それより箱の中身は。アウギュステの異変の多くは竜宮によってもたらされてきた。それはなんとなくわかるな。特に海洋環境と生物への関与は顕著。故に我々はリヴァイアサン様の指示を受けて注視していたのです。海の星晶獣を滑る存在です。アウンギュステの海はほとんどがリヴァイアサン様の御身ですから。団長さんに起きた異変もルリア城の中のリヴァイアサン様を通じて感知してたのさ。タコスケ、情報は正確に。感知したのは我々の上長で、我々は連絡を受けただけです。些細なことだ。ネプチューン城を見習ってもう少しおおらかになるといいぜ。ネプチューン様を見習ってしっかりせねばと努めているのです。だが俺たちの愛するボスバルナ城とネプチューン城とも連絡がつかなくなっちまった。調査の最中に何かあったと見て間違いないでしょう。俺の吸盤が騒いでやがる。敵の狙いは全空を。ヒレが逆立つような波は。これは黒い竜の鱗？ヒレムの祠にたどり着くと。だがすでに時は満ちた。行くぞ海の都会店。竜宮の結界が壊れた。
自分で壊したんだろうぜ。お出かけの準備完了ってとこか。でかしたぜ。さっきの波動と合わせて考えりゃおとぎ話の玉手箱で間違いねえ。ではまさかあれは伝承に謳われる海の球神バハの落とし子。いずれ全空は我が海に沈む。まずはこのアンゲステからだ。操られちまってるようだな。趣味の悪い神様がいたもんだ。島々は海に浮かべばいい。我らこの空を支配する。空を沈めちまう気だ。彼らが向かっているのは団長様の仲間たちがいるベネーラビーチの方角です。玉手箱を開けて、何か大きな存在とつながってどうなったんだぎょ。なんで、どうして、誰も話してくれないんだぎょ。あれは、昔のネルコ？海なんて嫌いだぎょ。こんなに広くて大きいのに、どこにも居場所がない。私は、なんで生まれてきたぎょ。間違いないぎょ。ネルコの記憶だぎょ。
なくなっちゃった今日。あれ？でもさっきまでの海底と地面の形が似てる今日。もしかしてここは大昔海ができる前の地上？でもこんなのネルコの記憶には。ねえ、知ってる？神殿に祀られてる玉手箱の中身。おいおい、まずいだろ。あれは偉大な海の命を生み出す神聖なものなんだぞ。大げさよ。海なんて足が浸かるくらいの深さしかないんだし。海が？どういうことだ今日？神官に聞いちゃったの。箱の中身は鱗なんですって。鱗？だから鱗を持ったお魚さんが生まれてくるのかい？そうじゃなくて、竜の鱗よ。別れた神様の力が落とされて、その残滓みたいな。ああ、よくわからんがすごいんだな。ますますお祈りが欠かせないよ。海。広い水辺で暮らす生命群と神秘的な伝承の数々。リヴァイアさん、お前がこの海を担うのだ。海がたくさん増えて、だから神殿が沈んじゃったんだ。もう誰も覚えていない。暗くて深い海の底に。ん？玉手箱が光った今星の連中め、海をもてあそんで我を沈めるとは。だがその力の流入が我の誕生の障害となった。その点には感謝せねばならぬ。例としてこの海の力をもって空と星の神を殺さ。滑る決戦兵器、すなわち特異点が必要だ。
願い、力を貸して。ルリア、地面を盛り上げて対抗を。通じない。外部に救援要請をと思ったが、肝心な時にクソの役にも立たん。アウギュステ全体を結界が覆っているようね。外部からの干渉も感知も不可能。おいおい、そんな芸当ができんのは。まさに神か。当たるまでもない、あれが黒幕のようだな。すべてを海の下に沈めて、空を支配する魂胆みたいね。うちのパピーに食べられた借りを私で果たそうとでも。クラブホイール。シンジの攻撃と張り合うなんて。知ってる、カキフライよりはるかに強い。精神操作によってリミッターを外されているのかもしれません。虹の矢も効きませんでしたから。このままじゃルリアちゃんね。私たちも加勢しましょう。はい、もちろんです。どうやって。体を探さないとどうにもならないのね。行きましょう。私のダイナマイトバディを取り戻すのよ。
その日は雲一つない快晴だった。ねえマグロ、お日様が気持ちいい子はね。背中がポカポカする子は、空の民は日向ぼっこって呼んでるらしい子は。相変わらず空の民が好き子はね。地上の景色が見やすいからっていつも群れの一番後ろにいてさ。文化が面白いんだ子は。海辺の遊びもたくさんある子は。貝殻集めだっけ。ルコはあれ気になる子は。空の民の観察もいいけど、群れの警備も頼む子はよ。しんがりは重要だ子は。マグロは強いもの。みんなを守ってくれる子は。ふん、俺の突撃は最強子は。海流はいつも通り何の問題もなく進んでいた。最前のボスから伝達だ子は。進路に飛空艇を発見したとのこと。避けられない子は。向こうにその気があれば。だが動きがないみたい子は動力の故障かも。仕方ない子は。みんな衝撃に備える子は。俺は群れを俯瞰するために速度を緩めて後ろから全体を見た。次の瞬間、ボスがみんなが飛空艇に刺さるのが見えて、動けない子は。マグロ助けて。今俺が船を粉々に。逃げろ。ボルバ、でも俺のトゥンヌスなら。冷静になれ。ボスでダメなら無理子は。お前は、お前だけは生き延びる子は。そう叫ぶボルバの体を人影が網で捕らえていた。クオー。許さない。空の民だけは絶対に。寝坊だねマグロ。武器を構えろ。迎撃に徹するんだ。マグロさん、本物のマグロさんですよね。やっぱり僕の声に反応した。会いたかったんです。空のために敵対する英雄に。憎き空の民を殲滅する好機だ。早くとどめを刺してやりましょう。マグロさん。ああ、まだ人間の体に慣れていないんですか。
いや、大丈夫か。空の民だ。俺はこの日をずっと。すまなかった。だって私自身アルバコアのことは全部アルバコアだって思ってた。違う、空の民は空の民だ。コア、マクド。バラって笑って、マグロ。あなたには笑顔が似合うから。マグロさん、まさかあなたは。がっかりです。英雄がふぬけだったなんて。こうなったらあなたから始末すべきですね。死んでください。ボサッとしてんじゃないよ。よく頑張ったね。シグ！この女はデルガ領団の頭領の。バカだな、散々戦ってきた相手をかばうなんて。ボーパルブレード！マグロ、お前、剣を向けるべきは僕じゃない。同族の嘆きと苦しみを、空の民の悪行を忘れたのか。忘れるわけない子は、怒りも悲しみも憎しみも全部。でも、バーベキューの準備だな。一緒に来い、マグロ。離れてしまった大切な人を思う気持ち、私には痛いほどわかりますから。でもね、自分自身の気持ちも大切にしないとダメだよ。この人たちは絶対に守る。俺が守りたいんだ、コア。
し、あとは頭をごっつんこで元通りなんだよな。自分を見るというのは妙な気分だな。そうね。取り入れることでプリミティブな肉欲を駆り立てる。貝殻は性的なメタファーでもある。認めたくはないけれど、素晴らしい発想じゃない。なんで悔しがってんだ。俺の体を手放したくない。魚にしては見る目がある。敵は自分自身か。いいぜ、乗り越えてやろね。どうした、お前の炎は内と外で温度差がある。低温のとこは突っ切りゃいいだろ。なぜそれを、どうやって気づいた。バーベキューの時にな、具材の焼き加減で分かったぜ。だがラガッツこそ義肢の排熱機構に煙が入る、炎が消える仕様を利用すべきだ。何？どうしてそれを。お前が煙を浴びないよう注意を払っていたこと、気づかないとでも思ったか。お互いの弱点が分かるなら相手を変えればいいんじゃ。それよ。待って、ヘカテさんも。
突っ切るぜ！テンヌズバイター！反応ね！かかったな。戦う風しも俺の炎の煙を直に吸わせてやった。トゥンヌスブリッツ、いいわベカル、恐るべき名妃の力見せてあげる。の超常的な変顔、この姿でもいけたわね。私がヘカティさんを相手にするターン、ヘカティさんの弱点はこっちから合体に誘って興奮した隙を突くとか。トゥンヌスブリッツ、助かったわ。あの私、あなたに興味津々で注意がおろそかになっていたから。あ、こちらこそ助かりました。頭をぶつける衝撃に加えて私の夢の干渉を重ねる。それで元に戻れるはず。トゥンヌスブリッツ、私は無双の世界に誘って脳に残された彼の記憶を見たわ。それで分かったのよ、あの事件には裏が。いいだだだ、頭にタコができてる。思い出したも、頭を打った衝撃で全部。そなたたち大丈夫だったのだ？アホアホ青少女か、そっちはどうなってたんだ？ネプたちもね、調査中にアルバコアと精神が入れ替わっちゃって、さっき元に戻れたんだ。やっぱりルコアちゃん、アレア君、ボルバさん、カバコさん、このアルバコアの中、なぜそれを知っている？ようやく見えてきたね、この海に何が起きてるのか。なるほど、すべて完全に理解したのだ。絶対分かってないわね。